急により釣りを。私の一部に麗しき夢お前もこの力が欲しいのか。私の一部に。俊霊になれ。この力が欲しいのか。私の一部に。もう少し話します。神の怒りを思い知れ。大した傷ではない。面白い夢見て。いただきます。お前もこの力が欲しいの。空に連なる灯火を。花はいずれ枯れ落ちる。ずっと垂れ。終わりは始まる。漆黒の狭間を体感するがいい。不屈の魂か。もう少し楽しむよ。急がないでちょうだい。お前もこの力が欲しいのか。麗しき夢。私の一部に。お前もこの力が欲しいのか。神の怒りを思い知れ。私の一部に。面白い。もう少し。
사람이다. 스키아리. 全てを 受け止める でござる。 お守り。 この羽よ。 去る時は何も言わず握って。 終わりは始まる。弱すぎた。無事に。どけ。ダメだ。いいか。離れるわけには。桜のように散る前には無事に。みんなの敵は意味してない。何も言わずに見て。照らしたまえ。私は使命を必ず果たす。みんなを傷つけないでください。不幸を打ち消したまえ。不幸は必ず消える。私は使命を必ず果たす。麗しき夢。あ、殴るけれでいいならば、殴るけれでいいならすぐに解決するのでありがたいです。あ、殴るけれでいいならすぐに解決するのでありがたいです。お前もこの力が欲しいのか。私の一部に付きあり。平次、終わりは始まり。お前もこの力が欲しいのか。殴るけれでいいならすぐに解決するのでありがたいです。夢見て。いただきます。不幸を打ち消したまえ。あ、殴るけれでいいならすぐに解決するのでありがたいです。一緒にお月見しようよ。麗しき夢。私の一部は夢見て。いただきます。皆の苦しみは私が背負う。お前もこの力が欲しいのか。不幸は必ず消える。月の光よ、我らを照らしたまえ。皆の苦しみは私が背負う。大丈夫。漆黒の狭間を体感するが。占い師。神の怒りを思い知る。大丈夫だ。こんなところで折れる。人間。生き物にお月見しようよ。私の一部に。お前もこの力が欲しいのか。月あり。
もう少し楽しもう。夢見て。いただきます。終わりは始まり。もし。私の一部に麗しき夢滝の中で眠りたいよ。私の一部に付き合い。終わりは始まり。お前もこの力が欲しいのだ。私の一部は夢見て。いただきます。お前もこの力が欲しいのか。
げません。去るときは何も言わずに言って。琥珀がいる限り大丈夫です。狭間を体感するが心が揺れただろう。戦策だね。飛べ、私の小鳥たちよ。飛べ、私の小鳥たちよ。逃げません。神の怒りを思い知れ。ずっと取る。やばい。ずっと取る。琥珀は逃げません。ずっと取る。桜の紅の花道を通って。神の怒りを思い知れ。